世界を敵にしたってマジギリギリまで僕らはずっと一緒君のことをどんな時でも守るよ誰がなんて言おうとすぐ行くよマイペースな感じでまた面倒くさいお願いなら汗かき探すのやだもう今度はやらないからもったいないだらけでも Yeah どんな時も味方さすぐ行くよ理由自由とストレスに挟まれてやるせないよね疲れ果てその胸がパクパクそうなら今すぐ電話して Yeah, I am